社製 GW5410ISP を搭載した GW5 ボードのご紹介です。GW5 ボードには HDR 画像処理、レンズの歪み補正、ローカラは DUV の変換など、車載用カメラシステム開発に特化した強力な機能が搭載されており、バーチャルチャンネル出力もサポートしています。また、インディー社製評価ボードと互換性があり、純正ツールで ESP の設定や制御、ファームウェアのアップデートが可能です。GW5 ボードは映像入力として MIDI CSI2 インターフェースを備えているだけでなく、弊社のデシリアライズボードと組み合わせることで、FTD-Link3、GMSL2、GVIF などの車載用サービスもサポートします。それでは、簡単なデモをお見せします。今回使用するのは、GMSL2 カメラモジュール、マキシムシャマックス96716A GMSL2 搭載のデシリアライズボード、GW5 ボード、弊社ミッティキャプチャーボード SVM06 です。PC に USB ケーブルを接続し、任意のキャプチャーアプリを実行するだけで、容易に映像のキャプチャーを行うことができます。SVM06 は一般的な UVC カメラとして認識されているため、キャプチャーアプリを選びません。ISP は2つのバーチャルチャンネルで、2つ分の映像を UVC で同時に PC に出力します。チャンネル0は EUV 画像が、チャンネル1はロー画像が出力されます。チャンネル0がデフォルトの設定になっていますが、こちらの弊社ボード設定アプリ、SVM コントロールを起動して、設定ファイルを送信するだけで、このように、簡単にチャンネルを切り替えることができます。これで2番目のチャンネルが選択され、画像が EUV からローに変わりました。先ほど説明したように、この GW5 ボードはインディーが提供する評価ボードと互換性があるので、このボード上の ISP をインディー純正ツールで制御することができます。GEO スイートアプリケーションを起動し、ISP チューンを選択します。OK ボタンをクリックすると、FT4222 が正しく検出されます。このモジュールは USB-I2C コンバーターで USB2 経由で ESP を制御しています。もちろん、ISP の設定を変更することも可能です。水平フリップや垂直フリップもこの通り簡単にできます。ご興味のある方はお気軽にお問い合わせください。